りか。佐伯先生、やべえ、囲まれちまってんぞ。先生無事でいてくれたか。ならば迅速に撃破するまで走れ、アークトリニティ。今だ。ゼロ式カタストロフィさすがっつーか。一人で片付けるとかつくづくチートすぎでしょ。てかマジ可愛げなさすぎだろ。ちょっとくらい好き見せろっての。まだ終わりじゃない。来ます。第2波が何度来ようと、ゴロ？先生。女の人の声。ねえゴロ。俺の記憶から声を。ゴロ、どうしたの？お話ししましょう。黙れ、貴様ごときが双葉を語るな。あいつを汚すことは、それだけは断じて許さない。そんなひどいわゴロ。私はあなたのせいで死んだのに。先生！ドキサカ、しっかりしてくれ！あんたは五郎先生だろ？あの程度の手に引っかかって遅れを取るなんだ。そんな姿を俺たちに見せてんじゃねえ。そうだよ、五郎先生らしくない。状況はよくわかんねえが、俺だって同じだぜ。そんな格好悪い先生なんざ見たかねえっての。ちょうど今までの借りも返したかったところだ。及ばずながら私たちも力になります。行きましょう先生。お前たち、あの程度の手にか。その通りだな。高ランクだが問題ない。このまま一気に殲滅、突破する。XRC、 そして刻印騎士、息吹も後に続くがいい。了解です。行くぞみんな。おお、
ああ、なんとかな。みっともないところを見られてしまったな。3ヶ月前に生産できた木でいたんだが。お前たちが暗くなる必要はない。おかげで俺も今やるべきことが見えてきた。俺は俺自身の今の職責を全うする。ただそれだけだ。まずはこの状況を打開する道筋を何としても見つけるとしよう。残り少ないお前たちとの時間を有意義に過ごすためにもな。
ここ。国防軍基地？どうしてこんなところに。確か私はサンサンロードで。時坂君、みんなは？こうちゃん。しおりさん。あれ、ひらぎさん。柊さんは信じてるんだね、みんなのこと。ううん、こうちゃんを。そうかもね。何の保証もないけれど、それだけは絶対に裏切らない、そんな気がするの。自分でも不思議なくらいだけど。そっか、今までいろいろな事件を一緒に何度も乗り越えて、きっと言葉だけじゃ言い表せないことがたくさんあったんだよね。ちょっとだけ羨ましいな、しおりさん。あ、ごめんね、そんな場合じゃないよね。とにかくなんとかこうちゃんたちと。え、何かいる？何ですって？
まさか。知識がまさか操られているのか。さすがは近代兵器の粋といったところね。でもこれで強靭の剣、アイスクルーノダ！ヒラギさん！大丈夫？ええ、なんとかね。さすがに手強かったけれど、怪我はないわね、しおりさん。うん、私は平気。ありがとう。よかった、ヒラギさんがいてくれて。コウちゃんも今までこんな気分だったのかな。私も今改めて彼の気持ちが分かった気がする。あなたを守りたい。いつだって彼の真ん中にはそれがあったんでしょう。だからこそ幾多の苦難も因果すらも乗り越えられた。やっぱり眩しいわね。そうだよね、ヒラギさんも。ヒラギさんまだ動くみたい。今の体力じゃ。逃げて、しおりさん。しおりさん、ダメよ、一人で。そんなのできないよ。一緒に逃げるの、ヒラギさん。私もうコウちゃんを悲しませたくない。何があっても。しおりさん、コウちゃん、アスカ、しおり、完全に機能停止したようだ。なんとか間に合いましたか。やれやれ、兵器相手にめちゃくちゃするな。はあ、たく、大した奴らだぜ。でもこれで大丈夫か、アスカ。しおりも怪我はない？コウちゃん、リオちゃんたちまで。どうやら探す手間が省けたみたいね。はあ、とりあえずは無事みてえだな。ったく、無茶しやがって。でもよかったです。これでようやく全員集合ってところだな。
現れやがったか。僕のおもちゃ壊されちゃった。悲しい。代わりにもっと遊んでよ、お姉ちゃん。しおり、いけない。こいつはアスカ、しおり、こうちゃん、トキサカ君。見出せるわ。私たちはいつだってそうしてきたのだから。心配しないで。私ができるだけ時間を稼ぐから。そうすればきっと。アスカ、しおり。トキサカ君。おい、やべえぞ。こう受け取れやすか。はあ、
悪い、待たせちまったな。もう大丈夫だ。コウちゃん遅かったじゃない。間に合ってよかった。二人ともよく耐えてくれました。話は後だ。心得先生、倉敷を。はい。どうやらかなりのレベルの怪異みたいだね。何が相手だろうが関係ねえ。はい、私たちが揃ったからには。ここから反撃だ。全員で一気にぶち倒す。行くぞアスカ。ええ、時坂君。撃破完了だ。やりました。ああ、これで。コウちゃん、大丈夫？コウちゃん怪我とかしてない？しおり、ああ、この通りだ。つうか完全にこっちのセリフだろう。心配かけさせやがって。こうちゃん。アスカも本当に無事でよかったぜ。ありがとな、しおりを守ってくれててよ。当然のことをしたまでよ。ありがとう時坂くん、みんなも駆けつけてきてくれて。いいえ、来ると思っていたわ。本当に柊さんの言う通りだった。やっぱり羨ましいな。あ、何の話をしてんだか。ま、多分俺一人じゃ難しかっただろうが、亮太やみんながいてくれたからな。コウ先輩。足りねえだっての。ま、なんとかなったし、結果オーライかな。よかったね、こう。柊さんも、しおりちゃんも。これで一応は目標達成ってところか。ええ、あとは。また、何かいる。ガキンチョ。くっ、そんなところで高みの見物してやがったのか。状況はつかめたわ。あなたが今回の事件の裏で糸を引いていた存在みたいね。次は何して遊ぶ？この後に及んで着物座った小僧と言いてえところだが、もう遊びは終わりだ。子供を叱るのは大人の役目、義務を果たさせてもらおうか。ああ、もうとっくに容赦するつもりはねえ。とっとと俺たちを元の森宮に返してもらうぞ。
な、何この子。旅はうがたれた。再び暗き夜が訪れる。戻ってきたようだな。ええ、皆さん無事みたいですね。ですが、おい、こう、どうなってんだ、あのガキンチョの顔。ありゃどう見ても、ああ、多分間違いねえんだろ。時坂君、昔のコウ先輩の姿でした。どこかそんな気はしてた。でもまさか。くっ、なんだっつんだ一体。当の小僧はまた雲隠れしやがったみてえだが。はっ、だったら今度もホロスで。プロセス完了、反応なし。なんで、さっきは。どうやらホロスまで禁止されたみたいですね。まずい状況だな。ちょっと待って、もう追いかけられないってこと？それじゃ私たちはどうやって元の世界に帰るわけ？大丈夫、まだそんなに遠くへは行っていないみたい。しおり？おい、それって…居場所が分かるのね。うん、多分だけど。あっちかな。あの子はこの先に向かっているみたい。あ、しおりちゃん、君は…とにかく今は行ってみるしかあるまい。ええ、しおりさん、案内をお願い。